やっちゃうよ、うん、大丈夫です。ということで今日もやっていくんですけど、今日はね、まあ、ラットとまああれの後半戦っていうことで、まあ、やっていこうかなと思います。ということで、いきましょう。とりあえず1本目これですね。ティティティン。ラットとさ、まあ、前の動画見てない人用に、ラットと20戦試合をしたんですよね。それのリプ解説をね、していこうかなと思います。で、まあ、最初は、そうですね、お互いポンプもなく、バレルもなく、で、まあまあまあな、まあまあまあな感じですね。まあ、とりあえず、ギャングとかを前に来るかなって感じで、まあ、すっげ、ああ、それ使っちゃった。で、バレルが来るのかな。で、これ後ろから出して、ここなんですよね、ロケット撃たれるんですよね、撃たれる。セルって言いたかったけど、これは意識しなかったですね。なんで、撃たれて、あ、じゃあポンプ置いちゃおうって感じで、ポンプを置いていきます。ポチッと。置いていって、まあこれで、じゃあ、でも、まあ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 と、スケで倒していくという感じで、これをランバーでね、ランバーとアイゴレで拾っていくんかな。本当だったらランバーを最速でこの位置に出せば、左、下と外側のはね、ダメージを食らずに倒せるんですよね。なんで、内側のバレルをね、一つ今みたいにアイゴレで押さえてあげれば、完封できるんですよ。なんですけど、出すのが遅かった、単純に。なんで反省ですね。とりあえず、こうやってエリポンで回してあげて、スケでタゲを取ると。ネクストのスケを引っ張ってきて、タゲを取るという感じで、まあ、とりあえずね、ここはロケットも相手打てないんでね、エリアド取られて、トントントンという感じで、まあまあ、いい感じですね。で、ここは、チュチュチュンしちゃってよかったですね、正直。何やってんだろうって感じですね。で、まあ、これは、まあ、手札ね、どんどん回っていくんで、手札が。で、まあ、もう一回、後ろから、あー、後ろからでよかった、それ。それ、後ろからでよかった。その、なんだ、ライドラ。後ろからでよかったわ。これ止めるのにね、ユニットをね、出さなきゃいけない。この位置、やばいよな。これ、やばい。これ、ふーんってなるよな、そりゃ。そりゃなる。俺もなったもん。この位置、大丈夫かなと思いながら、出して、ふーんってなった。これ出していって、ぶっ転がしていって、まあ、まあまあまあという感じで、ここで後ろにポン置き、ポン置きポンポンしていって、ここですね、ライドラを右に出してあげるのかな、そう。で、こういうやつを、まあ、スケで受け止めつつも、まあ、それでストップかけて、まあ、ぶっ転がしていくという感じで、まあ、ランバーでね、タゲを取ってあげて、よいしょと。いう感じで割といい形が作れたんかなって感じですね。で、まあライドラ出していき、こう三重子出しちゃってよかったですね。シンプルに三重子出せば多分もう止まんなかった気がする。うん、なんかもったいないですよね。ここまで取ってなんかこういう攻めをしちゃうのって結構もったいない気がしますね、本当に。もったいない、非常にもったいないですね。これはポンプを置く、中途半端ですね。いやー、しかもこれ美味しい。相手からしたら美味しいですね。あー、もったいね。これマジもう勝ち試合だったろ。本当に。とか言ったら、まあ勝敗が分かっちゃうんであれなんですけど。まあ、見ていきましょう。で、まあとりあえずこれで、スケでカチンと受けていき、受けれなかったんか。消耗2ですね。これは、まあライダーを出すしかないという感じで、プリンがね、アホほど溜まった気がするんですよね、これ。めちゃくちゃ溜まった気がしている。で、まあこれは相手がもうダメ宿を取りに来て、まあ、これこっちね。で、まあとりあえずこうやって防いでいって、まあ、ポンプをねとりあえず立てないことには始まらないので、ここら辺にロケット打たしてから三重視展開、後ろからゆっくりっていう形を作りたいんですけど、なかなかそうはさせてくれないというのがまあ感じですね。で、とりあえずこうやってやっていくんですけど、全然通らないんですよ、本当に。全然もうアホみたいに通らないんですよね、マジで。通りやんせなんですよ。なんせ。なんで、これもうまい感じに守られるんですよね。で、ポンプを立てる、まあ、すげえ。なんで転がしちゃうんそこ。アホやん、マジで。いやー、これはやってるなー。これやってるなー、マジで。いやー、もったいな。超もったいね。そんなん転がせなくてよかったのに、今の。これめっちゃコントロールいいっすよね。なんか、アイゴレ、工場、え？止まってる。まあいいや。もう画面だけでいいや、これ。もう、これ撮ってるよね。よかったよかった。ごめんなさい。もう今、パソコンで画面撮ってたんだけど、パソコンのね、
不具合でね、あれ画面が止まっちゃったんで、これ多分ゲーム画面だけになりますね。なんで、とりあえずこうしていき、そうですね、まあやるんですけど、プリント、まあアウトローと逆サイドね、そのサイドをなんかちゃんと守れるカードがアウトローとプリンスっていうのがいて、で後ろにねプリンセスの援護射撃があると、なかなかね、なかなか同士で通らないんですよね。でこれで行って、まあ、ロケットで GG と、あんだけもう10ぐらいアド取ってたのに、ね、持ってかれちゃったっすね。マジもったいね、まあ、相手の守りがうまいっていうのはもちろんなんですけど、俺の攻めが下手くそでしたね、単純に。これはあかん、勝たなきゃいけないですね、あそこまでポンプを立てたのならば。これはさっき解説して、解説しで、これだ、ラバ VS ペッカ。まあ一応これは俺はペッカ使いでもあるので、まあそうですね、まあ言うてペッカ出さないで周りのカードだけ戦うんですけど、でこのデッキのマジ強いところって、ペッカとホグとファイボーが4コス以上のカードなんですけど、それを出さないでも、3コス以下のカードが5枚あるんですよね。なんでそこだけで毎回回せて、手札を回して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 、そのなんかどんな相手にも対応できるんですよね。重い相手にはペッカを後ろから出して対応できるし、まあ軽かったらその5枚だけで回してペッカなんか出さなくていいんで、そういう立ち回りができるっていうのがすよ。あと、まあ吹きやギャング、まあコウモリと、まあユニットがいるので、なんだろう、そのホグの後ろにつけるユニットを選べるんですよね。そうそうそう、なんでなんだろう、ザップ切ったから2周目のコウモリをさせるだとか、丸太を切ったからとか、そういうことがまあできるので、であとなんせ吹き矢がね、やっぱね逆サイで受けて逆サイのカウンター持っていけるのがシンプルに強いですね。よいしょという感じで受けていって、まあこっちを倒してくれるんですよね。俺これ知らなかったんですけど、コウモリでライドラって完封できるんですね。俺知らなかったっす、マジで。これ2台チュチュンチュンと、これ知らなかった本当に。まあでギャング、端前ギャングを出していき、無限にこういう立ち回りができるんですよね。もう端前でなんかもう重力を出させない立ち回りっていうんですかね。とりあえずでもこれまあ多分出してくるんですけどね、出してこない。まあこれはザップを打つと、ザップを打って回していくって感じですね。でもう一回吹き矢を後ろから出していき、はいはいはいという感じ で相手はまあここでホグを出して、左にねホグコウモリかな、コウモリ、うん、 OK。 まあ相手はね最小で抑えてこようとするんで、まあここはコウモリでねしばき上げてあげる感じですね。でここなんですけどね、細かいのでバンバンに回してあげることによって、でアイスピーが割とそのなんだろう、ライドラのメタカードでなんか1コスだけど一発耐えるんですよ、ライドラの。なんで割とねうまい感じに守れちゃうんですよね。そうこうやって低コースで回してあげて、チュンチュンという感じで守れちゃうんですよね、こうやって。でまたホグを出してあげて、あペッカかな、そう相手のデッキにもなんだインドラがないって判断したんで、ってことはライドラをその後ろからなんだろう、吹き矢とかそういうので抜いてあげることによって、通るんですよね、うん。なんで、こうやってめちゃくちゃ後ろに出して、でタルババ来るんですよ。だけど届かない位置に出してるんで、ちゃんと。なんで、こうやってギャングで延命することができるんですね。でこうなっちゃえばもう吹き矢無双入るんで、そうですね、とりあえずこれでISP 固めてあげてチュンチュンすると、チュンチュンしていき、これはファイボーじゃなくてザップだけで抑えられるんでね。でこれを逆サイを攻めていくと。でこれ大事なのが、このデッキ大事なのが、蹴ってるサイドだけを、片方のサイドをね攻めがちになっちゃうんですけど、まあみかんさんとかも本当やってるんですけど、両サイド攻めることが大事なんですよね。こうやって両サイド攻めてあげることによって、相手はもしですけど、自分がね守る側だとして1000と2500のタワーがあったら、やっぱ1000側にラバーを出して守りつつ攻めたいじゃないですか。それを1000とか、まあ単純ですけどね、だったら、やっぱりその今みたいにこうやってね、ラバーを出しちゃうと片方に隙が生まれるんですよね。で隙が生まれたタワーが2000だったら落としきれないけど、やっぱ両サイド攻めてあげることによってこうやって落とすことができるんですよね。なんでまあそういうことですね、そういうことですそういうことです。あやばい、ラバー VS これよいしょという感じでとりあえずそうですね、まあ大型対大型なんですけど、これは本当になんだろう、ライトニングの切らせ方が大事で、ちゃんと先にあれですね、もうそのなんだろう、
ベビドラとメガゴにライトニングを打たせてからライドラを出すだとか、まあ逆もしっかりあるんですけど、そのライドラだけをね、もうほんとバーンって出してライトニングジャンジャンって打たしてから、そのベビドラメガゴを一気にプチョンって追加するとか、まあ、そういうのが大事ですね。割とライドラプラス何かを打たれたら全く美味しくないんで、まあラバだったらいいんですけど、そのメガゴかベビドラが打たれたらマジで全然美味しくないんで、ライドラ出す際は、他のユニット出しちゃいけないみたいな感じがありますね。でこれ対空2枚切ったんでケツからラバ出しちゃいます。これはもう本当同サイドの殴り合いですね。重量対重量はもうどれだけなんかうまく攻めれるか守れるかみたいな感じですかね。でとりあえずはこれでまあ殴ってあげて、はいはいはいという感じで、これでね溶かしてあげられるんですよね。で手札回して、まあ、守りゆって感じで、まあまあまあこんな塩梅で、ちょっとまあユニットエリアド取られてるけど、ダメアドとユニットの数でちょっと有利を取ったかなって感じですね。でこれは低めにライドラを出すと感じかな。で別にここにライトニング打たれてもいいんですよね。そうで今一瞬ラットも打とうかなって迷って手に持ったけど、やっちゃうなったちゃうなってなって、エマ打たなかったですね結局。でこれは、タルバはエリア待って逆サイに持っていこうとしたんですけど、早く出しすぎて持っていけてないですね。でこのメガゴも美味しいという感じで、でまたそのなんだろう、ダクネから切らなきゃいけない感じのね手札になって、まあもうこれでまたベビドラをつけてあげることによって美味しく出来上がると、このまたこれで溶けるんですよね。溶けちゃうんですよ。よいしょって感じで、また墓石で守っていくという感じで、割とで本当はポイズン打ちたいけど全然打てないですね。でまあとりあえず穴掘りが仕事して、アイスウィズをね倒すことができたんで、まあこうやってアンパイという感じで、まあラバーをつけてあげて、まあ、相手をね全然ユニット残ってないのにつけちゃったんでね。でこれは防衛のためのダクネスね。でこれはライトニング来るなって顔してたんで、とりあえずここポイズンかな。うん、これ以上ユニット追加されてライトニングで抜かれても美味しくないん でこれ来るだろう来るだろうと思って、はいはいはい来ました、はい構えてます、ユニット構えてましたね、絶対来ると思ったんで。でこれではいはいと、でラバーを出してあげてタゲを取ります。でもライトニングを切ったんでブッパーでいいんですよ、ここは。でここはブッパーでよくてトルネを使わせる。でもライドラを出したはないんだね。ライドラ出しちゃってよかったですね。今ライドラ出してから3個性穴掘りの方がまだ相手に防衛のエリクサを咲かせてから攻めれたんで、まあ、まあまあまあ結果オーライですね。結果オーライって感じで、まあ、少々甘いところあるんですけど、結構うまくね攻撃と防衛で立ち回れたかなって感じるんで、まあ墓石がある分守りではちょっと俺の方が有利ですね。まあ攻めはあっちの方が攻撃力があるみたいな感じかな。でラスト危ない、見えそうになった。これマジ名勝負だった、本当に名勝負だった。俺最後まあ見てほしいですね。ここは本当に名勝負だった。あと1秒でっていうお互いその勝負でしたね。でまあとりあえずエリポン立てていくと、でまあライトニング打たれて、この時点で1ヤード取れてるのもやっぱエリポンちょっとずるいっすよね。うん、まあ使って強いから使ってる、なんならエリポン環境なんでエリポンを使ってるデッキがちょっと増えたんですけど、前よりね。なんですけどやっぱりちょっとずるいかなって、うん、なんかまあ廃止でもいいんじゃないかなと思いますね。かエリポンを初手に来ないようにするっていう、あのミラーみたいに、ね、ミラーみたいにやっちゃってもいいかなって。本当にやっぱ運が絡んじゃうんですよね。ただでさえちょっと初手であの運があるのに、まあ、例えば本当に何だろう、工場が来てるのに墓石がないとか、そのくらいならまあ許容できるんですよ。あーって下打ちしながらハンターを出すとか、そのくらいはまだいいんですけど、やっぱ何だろう、もうジャイもファイボーもないのにエリポン置かれた時に何もできないみたいな、後ろからメガゴを切って後ろからプリンスを切ってやっとファイボーが回るみたいな、でそこで打ったとて、はい後ろから30時展開されて一発持ってかれて、あークソゲーっててんちゃんが言ってるのをねよく隣で見てるんで、もうエリポンはちょっとあかんなんじゃないかなって。でラットがよくでやるのがこうやって、なんだろう、
ユニットの、まあ、例えばライドラですけど、ライドラの攻撃とかが届かないように、なんかめっちゃ後ろからダクネを切るんですよね。これがね、やっぱね、結構鬱陶しいですね。最初、ダクネを離して出しすぎて、何それってなるんですけど、そのこっちの範囲攻撃が当たらないんで、これはこれでだるいですね。で、ちゃんとセパしてあげることによって、トルネで吸われても、まあ別に、まあ別にって感じかな。で、この1体で、で、ここで900ぐらいまで持ってかれるんですよね、実は。そう、まあこっからの俺が強えぞみたいな、俺強えぞみたいな感じで、まあライトニングをつけるじゃない、まあ工事をつけていって、こっからね頑張って1本おるんで、ぜひ見てほしいですね。この逆を攻めるんですよ、ちゃんと逆攻めてあげることによって散らばって、でこの攻めは通らなくても次のね30周系で全部受けるんですよ、ここでジュジュジュンっつって。で今6アドぐらい取ってて、それでチュチュチュンつってやるんですけど、で相手はそうですね、でこの両サイドを攻めてあげることによって両方の三重子で受けれるん でここはもうライトニング相手が打てないんで、とりあえずもうブッパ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 にブッパを重ねてブッパタイムですね。とりあえずもうここでブッパしないとどうしようもできないんで本当に。でここでライドラを追加してあげて、まあ、相手は何もできないという感じで、はいはいはい、ギリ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 一本追っていく感じですね。でこれでアイゴレ工場を押して、これもガインは入るんですよね、ガインは入るんですけど、なかなかそのアイスウィズとかも出してきてちゃんと守ってくるん でこれもね結構いい感じに、マスキがミリ残ってたらもう勝ってたんじゃないかなってぐらいではあるんですけど、まあここでもう俺の流れですね、気づいたら俺の流れですね。もうよいしょって感じで、まあ工場を先に出してあげることによって、まあ、出してきたこのダクネをね、まあ何もユニットを出さなければこの二重子でしばいてからもう一回俺の攻撃ができるって感じで割といいですね。でここはね左にねランバードが投げちゃってよかったね、もうちょっと早く。うん、でもこれも結構粘ってくるんですよね。でこの285まで削って、俺はここで考えてたのが、真ん中タルババ、その角にタルババを転がしてあげることによって相手のキングに直接なんだろう、あのババをね転がして攻撃することができるんですよ、そのババで。なんでそれをいつ投げるか考えてて、でこれでとりあえず、まあ、ライトニング打たせる状況を作ってからタルババで刺そうかなって考えて1本置くんですけど、石マスずれてこのゴレをね吸えないっていうね、このクソエリポンやってしまった。だけど、まあ、ギリババの一発と、まあ、今を振りかぶってたんで、まあ、GG だったんですけど、ババの一発と三重子の、まあ、片割れでマスキのね一発で、まあ、GG という感じで、めっちゃギリギリですね、ゴレあと一発で死んでましたね。ちょっとエリポン、俺のエリポンが強すぎちゃったかなって感じなんですけど、まあてな感じですね。こんな感じで割とまあ勝敗的には重々で五分だったんですけど、まあラットのまあ俺のチャンネルなんで、ちょっとね俺の勝ちリポをね前の動画と今回の動画で多めにやっちゃったって感じですね、うん。まあなんで本当にまたねその練習付き合ってくれる時があったら、こうやって機会があれば乗っけていきたいと思うので、ぜひ、まあ一応ラットにも許可を取ってるんで、ね、ちゃんとそこら辺はまあちゃんとやってるんで、まあぜひ、またミラティブとかでもねその生でやってたんで、ぜひ見ていただければなと思います。ミラティブはねちょっとこんな感じのテンションじゃなくて、マジで本当に考えながらやってるんで、ここどうすれば勝てたとか、ここどなんで負けたとか考えながらやってるんで、若干メンヘラ入ってるんですけど、まあねそれもまた新しいということで、ぜひ見てくれればなと思います。ということで今日はこの辺で終わります。お疲れ様でした。